ました、はいはい、美味しい日本酒、はい、日本酒とこちらのマリアージュしたお料理、はい、こちらをですねご紹介していきたいと思います、はい。では、はい、まずこちらのお酒から、はい、青森県ですね、はい、こちらの酒造さんはイコンビで初めて入手しました酒造さんです、はい、そうです、はい、お名前は桃川さんです、はい、桃川酒造さんですね、はい、そうですね、はい、こちらの、日本酒の特徴はさっき間違えてワインって言ってしまったのはワインの酵母を使って日本酒なんですね。そうです、はい、なので、うんうん、日本酒なんですけどワインの酵母が入ってるということで、はい、ワインと日本酒のいいとこ取りをこうですね、あつけた、はい、これも言うのはコラボみたいなもんなんですけども、これもね、はい、でもコラボのそうです、はい、なんで女性にぴったりで、うんうんうん、日本酒が苦手な方でも一口目あこれうまいって思うようなお酒、おいしいやろ、そうおいしいって思えるような日本酒なんです、うん、そうですね、本当にあの爽やかで美女と野獣じゃなくて美女とこれが美男、美男、美男、美女、美男、美女、これが美男、はい、これが美女、美女の組み合わせ、そうですね、爽やかな組み合わせとなってますね、はい、早速試飲して、はい、飲みましょう、おかみお手伝いいただきます、よろしいです、ありがとうございます、すいません、いただきます、じゃあ、モンガンがいきます、はい、はい、ありがとうございます、はい、あ、もう自分でちょっとやめてよ、動画よ、あれですね、はい、まずそしたら、はい、乾杯させていただきます、はい、香りもすごい、もうブドウっていうかね、白ワインの香り、そう、フルーティー、日本酒度がマイナス23度、うん、甘口やね、だけど飲み口すっきりしてるしとても爽やかな日本酒なんで、酸味がやっぱり強いよね、うん、白ワインのテイストがすごいある、そうですね、うん、すごいフルーティー、フルーティー、うん、めちゃくちゃ美味しい、そこに、はい、マリアージュしたのはこちらがタイの薄造り、はい、それに合わせてこれがコンビのオリジナルポン酢、噛み合ってません、全然噛み合ってません、はい、これをつけて、はい、食べますか、じゃあいただきたいと思います、はい、いただきます、はい、そうですね、ちょっとネギを挟ませていただきまして、はい、クルーリンチョね、ペッペッとつけますわね、どうですか、それにちょっとマリアージュしてね、飲んで大地を感じます何その表現、ちょっとなんか新しい表現をゲットしてきた、はい、そういったね、大海原、これ海ね、大海原の上をこう漂う妖精のような、ちょっと待って、大海原を漂う妖精漂うっていうなんか何わかりませんけど、本当恥ずかしい語学力が足りなさすぎて恥ずかしいな、恥ずかしいですけどね、うん、どうですか、これまた、はい、違った酸味やから、ポン酢は、うん、でもポン酢のうまさはまろやかさみたいなのは消えないで残って、うん、でこのこうフルーティーな感じがすごいこう鼻にスーッと抜けるような感じ、すっごいまろやかで優しいね、もうなんか食レポ上手ですね、サムちゃんより長く生きてますんで、はい、勉強させていただいてます、大海原までは良かったけどな、漂う妖精、はい、まあ、皆さん想像しておいていただいて、はい、
日本酒初心者の方とかも、うん、のすごい飲みやすいし、ちょっと若干普通の日本酒よりもアルコール度数が少し低いよね。そうですね、低いですね、うん、だからすごい飲みやすいですよ。13度から14度。あ、そっか、じゃあ大体15度、16度ぐらいだから。そうですね、若干低めで1、2度くらい低いって、うんうん、でこうちょっと冷やしてたらすごい飲みやすいかなと思うし、うんうん、そうです。これボトルで買って帰ることとかもできるんで、はい、ね、家飲みもできるんで、家飲みはものすごいいいと思いますよ、うんうん、魚だけじゃなくて、ね、そうね、でパスタとか、うん、いけるかも。お家でパスタうまやん、すごい合うと思う。ワインみたいな感じやから、うん、洋っぽい料理にね。そうそうそう、しかもこれ純米って感じると思うんですけど、まあ、使いようにしにくいでしょ、うん、そうやね、すごい爽やかな、うん、あのほら忘れた冷たいパスタなんていうやったっけ、あのここいやつペンネ違う違う違う、カペリーニ。あ、カペリーニ、カペリーニとか、リクナイトマトのカペリーニとか、おしゃれなもんばっかり食べてますね、おかみは。なんかね、普通のスパゲッティしか分かりません。いやいや、ナスの浅漬けとかにもいいんだ渋いとこも知ってますね。で、そういう感じで、はい、ご自宅でも楽しみいただけるかなと思います、はいはい、そうですね、はい、今回はこのタイの薄作りとこの桃皮のマリアージュさん、はいで、はい、ぜひあのコンビでもお楽しみいただけますので、ご来店もお待ちしてますね、はい、ぜひこれを飲みに来てください。はい、ありがとうございます。天王寺の居酒屋コンビ。